対話型鑑賞を体験したのは岡山市の極東小学校の4年生17人です。岡山市で3年に一度開かれる国際現代美術展岡山芸術交流が来年開催されるのを前に、子どもたちに芸術に親しみを持ってもらおうと実行委員会が主催しました。対話型鑑賞ではどんなことを話しても OK、 作品への気づきがあふれます。なんかカーテン巻いてないし、風も多分通ってないと思うけど、なんか勝手に動いてるのがちょっと不思議だなって思って。確かに謎が。あれ幽霊でも、幽霊でかいの。幽霊でかいなのに揺れてるように。黒の服だけさ、なんかめっちゃノリノリな気がする。一番乗ってるねってことね。はい。今回鑑賞した作品は5つで、そのうち4つは過去の岡山芸術交流で展示されたものです。はい、どうぞ。石を割ったら、人のヒゲが入ってる。誰か言うか、誰か持って埋めた。割ったらっていうことは、もともと1つの石だったけど、割って引っ張ったらってこと。いろんなアート作品とかがあって、みんながあれ感想とか言ってくれて、あれ面白かった。岡山芸術交流実行委員会は今後も岡山市の小中学校で対話型鑑賞の講座を開くことにしています。